私日清ピリ辛ごま醤油の新しい使い方発見しちゃいました。ラーメンやチャーハン、豚汁にもさっとかければ美味しくて、もうたまらない。しかも気になるコレステロールはゼロって皆さんもうすでにご存知でした？日清ピリ辛ごま醤油、本当にうま辛ですよ。